JR 大分駅では今日午前中からスーツケースを持った家族連れなどが多く見られました。 JR 九州によりますと、大分から博多方面に向かう特急ソニックの指定席は今日は終日満席ということです。ゆっくりできて、久々にお墓参りとかもできてよかったです。あとは温泉とかも子供連れて行けて楽しかったです。夏なので、はい、ずっと待ってました。とてもいい思い出になりました。実家は最近なんですけど、お風呂入ってきて、それが気持ちよかったです。温泉が、母さんの手料理を食べました、ね、一番美味しいやつですね、それが。博多方面の特急列車は明日も混雑が続く見込みだということです。一方、空の便も今日 U ターンラッシュで混雑するはずでしたが、大分空港に来ています。あちらをご覧ください。出発する便の掲示板を見ていますと、台風による欠航の文字が並んでいます。昨日、訓練中の小型飛行機が胴体着陸する事故が発生し、欠航や遅延が相次いだ大分空港。今日も台風7号の影響で欠航の便が出ました。大分と大阪を結ぶ便が全便欠航となったほか、大分と名古屋を結ぶ便も午前中の便が欠航となりました。明日は大分空港発着の便はすべて通常運航となっています。また台風7号の影響で海の便は今日フェリーサンフラワーが一部の便で欠航となりましたが、明日は通常通り運航する予定だということです。